この町には何もない古い商店街にはシャッターが降りた店ばかりバスも1時間に1本しか来ない街灯がないから夜になると道が真っ暗になる遠くで野犬の鳴き声が聞こえるし近くではカエルの大合唱 田んぼと畑ばかりなのだお父さんは数年前に病気で亡くなった家にはお母さんと私だけが残されただから大学に行くお金なんてない高校を卒業したらすぐに働かないといけない 私はもうすぐ高校を卒業するでもこの町には働く場所なんてほとんどない工場もない会社もない駅前のスーパーも来月で閉店する東京で働こう高いビルが並ぶ にぎやかな街人が多くて店も多くて電車もすぐに来るチャンスもきっとそこにはたくさんある少し怖いけど正直楽しみ知らない場所だからこそ自分を試してみたい お母さんも反対しなかったそう言っておいでと言ってくれたでもお母さんは一人になってしまうそれが気になって心細くないのと聞いたそしたらお母さんは料理を作りながら笑ってこう言った 何もしないあなたを見るのが一番嫌よ。やりたいことをやりなさい。そりゃ、そうだよね。お母さんは、一人でもきっと大丈夫だろう。私よりずっと、強い人だから。出発の朝が来た。 空は少しかすんでいて遠くの山がぼんやり見えている少し肌寒い玄関先でお母さんは静かに私を見ていた温かい目。でもその奥には少しだけ寂しさも見えた体に気をつけてね そのたった一言だけどその声を聞いた瞬間息が止まるごまかしていた何かを痛感して息苦しくて全身が熱くなる心の奥から何かが溢れ出しそうになった「もちろん楽しいことばかりじゃない」 何度も喧嘩して何度も怒鳴って何度もお母さんを悲しませただけどそれでも私はいつも守られていた気がついたら私はお母さんの胸に飛び込んでいた子供のように泣いて泣いて泣きじゃくった もっとお母さんの手伝いをすればよかったもっとお母さんと話せばよかった思い出と後悔が混ざり合ってぐちゃぐちゃになるお母さんは何も言わないただその手が少しだけ震えていてその手が私の背中を 優しく撫でていた。どれくらいの時間そうしていたんだろうやがて私は顔を上げた涙を拭いて小さくうなずく歩き出す振り返らない遠くの空で飛行機が静かに飛んでいた 国外で働く人は本当にすごいと思う。そうだね。今日の日本語はどうだった？それじゃ、みんな。バイバーイ。